もう一つさっき和田君が言いかかったこの農薬大国日本、これもね、これは知ってる人はすごい知ってるんですよ。先週から始まったんですけど、これもね、なかなかいい、奥野さんと春潮の取材班がやってるんですけど、いつの間にかもう世界中の農薬大国になって、中国よりも、残留農薬多いっていうのはちょっと前からもう知ってまして、で気になってることなんですよね。そうなんだよね。で、そうそう、だから中国野菜の方が安全だって言ってる人いっぱいいるんですよね。で屈辱的なことなんですけど、中国の野菜の方が安全だっていう。いやそれも大変だと思う。いやでも本当に無作為に検査したら、もう日本の方が確実に塗ってると、中国ケチってるから塗ってないっていう、そういうのがあるんだっていうのもあって、日本の方が入念に塗ってるんですよね。農薬をだから日本の方が土地が痩せてるっていうのもありますし、まあね、これはちょっと僕はすごい思いますよね、はい、現代がね、はい、豪雨ね、はい、豪雨今大変らしいですね、はい、レバノンがとにかくデフォルトしちゃったから、そうですね、はい、それでなんていうか2010年にレバノンが償還しなければならない債務は46億ドル約4757億円で、自力で返せる見込みがほぼないと、はい、そうするとですね、ゴーンをレバノン政府がかくまうのは、一部の政治家や富裕層が彼を世界に誇れる偉人と英雄してたからだと、はい、だからその政府が財政危機に陥り崩壊しかねない状況にあっては、はい、ゴーンの立場が危うくなったと。そうです。35歳未満の失業率が 37% という深刻な不況のレバノンでは、はい、反政府の国民からすればゴーンは敵対勢力の象徴政府が転覆すればやり玉に上げられて身の安全さえ脅かされるかもしれません。ざまって感じですよこれね、はい、だから現政府から見放されたら国際指名手配されている以上逃亡先として受けられる国はないでしょう、はい、第二の故郷であるフランスも例のルノーで告訴されたのため戻れないと。そうですね、はい、その後ですね、日本に送り返してくるんじゃないかと。そうですね、はい、死亡する。いや、日本は ODA 出してるわけですから何億も毎年だから、返せと、ODA 欲しかったら返せというふうに言うべきですよ ね。外務省は仕事するならやるでしょうけど、仕事しないからな。向こうが言い出すまで、もう言ってくれたらラッキーって感じ。まあまあそうなんですよね、はい、どんな状態でも外務省は多分 ODA 出してると思いますからね。なんか ODA 次送るとき現生ドル札にして楽器ケースに入れて送ってやったらいいんですよ。あ、いいですね。それでその楽器ケースで、ね、送り返せと。楽器ケースに入れて、これで送り返せと。ゴムいいですね、はい、それは非常に冴えてると思います、はい、たまたまね、伊藤文学さんって例 のバラ族のね、あの人がね、喜寿の上なんだっけ、米寿のねお祝いっていうのがあったんですよ、はい、中心なのかなと思ってたら、はい、やったんですよ、はい、みんな挨拶でそんなこと言ってる人もいましたけどね、はい、これは多分やらないなと思ったら開かれたとか言ってましたけど、はい、その何人ぐらいだったかな、あれはまあ5、60人ですからね、それでもね、はい、うん、この最中に、はい、米寿のお祝いのパーティーっていうのはなかなか、はい、88、元気でした。まあ伊藤さんはもう僕ら50年来のね、はい、バラードこう創刊した時に週刊文春の、ペイペイの記者としてですね、はい、取材に行って以来、はい、あの人はまあなんていうかな、僕は好きなのっていうか、すごく純粋なんですよね。で、ああいう気持ちを、まあ、子供の頃からというか学生時代からずっと持ち続けて、まあ、バラ族やったのもね、なんとかああいう人たちのなんていうか助けになればっていうことでやっててね、はい、それはまあ偉いなと思うんで、彼のそういう時は必ず言ってるんですけど、はい、なかなかいい会でしたよ。早稲田大学の図書館に、全館揃って置いてあるらしいですね、バラ族は。今ネットでですね、はい、全部それが見られるようにしようというんで、はい、今やってるそうですけどね。あ、うん、バックナンバーを、バックナンバーを、すごいです、すごいです、はい、それは斎藤がやってるんですけどね、はいはい、斎藤って雑誌ありますよね、はい、今ネットでもやってますけど、はい、斎藤の編集者がそれを全部ね、はい、ネットでも見られるようにしようというんでね、それはなかなか資料的には貴重なもんですから、いいと思いますけどね。大変でしょうね、だけどね。